皆さんはコロッケくんを知っていますか？コロッケくんは白玉の世界に数々の作品を提供してくれました。コロッケくんは意気込んでいた。光竜という黄金に輝く神を圧倒的な存在感で表現したいと。しかし実際に仕上がってみると緑色になっていた。普通の竜である。獰猛かつ凶悪なイメージで虎の絵を依頼しました。襖の奥には強敵が待つ。そんな緊迫した状況をより効果的に見せてくれました。作成依頼の際、カニの構造はわかると快諾していただきました。圧巻です。人物表情集、表情のみ依頼しております。コロッケくんの作品はどうでしたか？これからもコロッケくんの作品が登場しますのでお楽しみに。未公開作品を公開。帝光、崑崙、コロッケくんお気に入りの中国神話の神。